どうもです。今回の動画は先日料金改定があった楽天アンリミットについてお話ししたいと思います。私ね、これZenfone 6 という ASUS のスマホなんですけれども、2枚 SIM がさせて、1枚目はドコモのフォーマ SIM、 2枚目に楽天アンリミットをさしています。で、フォーマ SIM は電話用で、楽天アンリミットは通信用なんですけれども、楽天アンリミットはあくまでサブで、私メインの通信がもう前から何回も言ってますけれども、こちら iVideo さんの 304ZT という容量無制限、速度制限なしで、縛りなしっていうね、モバイル Wi-Fi ルーターを使ってるんですけれども、でこいつが例えば、バッテリーが切れたりとか、あとはそうだな、こいつを持っていくまでもない、例えば近くのコンビニに行ってさっと行ってさっと帰ってくるって時は、なんかこの2つ持ってくるのめんどくさいんで、これはもう家に置いといて、でこっちで、ね、楽天アンリミットの SIM を使って通信をして、でコンビニだったら楽天ペイとか使えるから財布も持っていかなくていいし、なのでスマホ1台で完結できる、買い物ができるということで、そういう時に楽天アンリミットを使っています。以前は楽天アンリミットじゃなくゼロシムっていうやつ、もうね、去年の8月にサービス終了しちゃったから知らない方いらっしゃると思うんですけども、500メガバイトまで無料というものが、そういうサービスがあったんですね。でそれを昔はさしてたんですけども、でサービス終了するってことで、他にゼロシムの代わりになるものないかなって探したところ、楽天アンリミットが1年間限定で0円っていうか無料でね、使えるってことで、じゃあしばらくはこれをサブに挿してみようかなと思って今挿してるんですけれども、先日とんでもない料金改定がありましたよね。1年間無料ってことで、1年後どうしようかなって思ってたところ、通信量が 1GB 未満だったら無料という、ずっと無料という祝ゼロシムの再来とんでもない、楽天さん本当大丈夫、もう潰れない、大丈夫っていうね、そんな心配をしてしまうほどの捨て身の料金改定があったんで消費者の私としてはすごく嬉しいんですけども、嬉しいんだけども、なんだろうな、他の楽天サービスに影響出ないかなとか心配なんですよね。だけどそういうずっと無料で使えるっていう状態になったんで、ずっと差し続けようかなって思っています。私ね、もうゼロシムの時からそうだったんですけども、ほとんど使わないんですよね。だから本当コンビニにポンって行ってポンって帰ってくるっていう程度の時しか使わないんで、だからね、今月のね、その通信どれだけ使ったかっていうのをここに載せときます。こんな感じなんですよ。100メガいかないという、1ギガ未満だったら無料、いやもうそこまで使わないからっていうね、そういう状況で使ってるんですけども、でもね、楽天ね、ちょっとやりすぎなんじゃないかなと思うんですよ。ってのはまだね、楽天アンリミットが始まって1年経ってないですよね。ですよね。だから1回も誰からも料金取ってない状態なんですよね。で3大キャリア、ドコモ、au、ソフトバンクが最近なんか廉価版の料金 の発表しましたよね。あれに対抗して今回発表されたあの内容を見たら、誰が払うんだっていうちゃんとお金回収できるのかなって心配しちゃうんですよね。電話もね、アプリを使ったらなんか無料になるとかね、で通信はね、1ギガ未満だったら無料、もう超ライトユーザー、あとはサブで使ってる人にとってはもう一生お金払わないんですけど大丈夫ですかっていう嬉しいっちゃ嬉しいんですけども、でもね、楽天ってね、心配なのはその楽天モバイル そのマイナスっていうか赤字を楽天の他のサービスの黒字で補填するんじゃないかと。楽天グループだから別にそれでもいいんだけども、だけどもその私のね、楽天ってカード使ってるし、楽天証券使ってるし、楽天銀行も使ってるんだけども、もう本当楽天経済圏に住んでるみたいな感じなんだけども、そっちのサービスがなんかね、解約されると嫌だなって、
楽天モバイルが赤字でどんどん膨らむせいで他のサービスの内容も解約してお得感が少なくなってしまう、だんだん減ってしまうっていう状態になると嫌だなーなんてね思ったりもしてます。だからってあの楽天アンリミットをねメインにすることは今は多分ね勇者じゃないとできないかなっていうのは、やっぱり電波が届かないっていう、あの昔ねドコモもソフトバンクも au も電波届かないみたいなことがあったと思うんですけども、あれもねどんどん基地局を作ってでそれをなくしていったっていうね、すごく時間かけてなくしていったっていう歴史っていうかね、まあ、あるんですけども、楽天もね今そういう状況なんですよね。であまりにその自前で用意している基地局が少ないから au から今借りてますよね。そうやってあのエリアをカバーしてるんだけども、でもあれってなんかあの詳しく聞いたらってか調べたら、なんか条件によっては au が、あもうやめますねっていつでも言える状態なんですよね。でやめますよっていう状態になったら、そ、ね、全然基地局用意してないのにあーみたいな、で繋がらない人が多くなっちゃうみたいな、ね、そうやってあのはしご外されるって、あ それとは au さんが悪いような言い方になるから、いや違うの、契約でそうなってるから、もうこのエリアはもう貸しませんよっていつでも言える状態、なんか条件を満たすとね、いつでも言える状況にあるみたいなん でそう考えると本当に楽天もドコモ au ソフトバンク並みに基地局をどんどん設置して自前でエリアを広げていかないといけないんだけども、今はまだその発展途上なんでメインの SIM にすることはまだちょっとね、あと5年10年とかかかっちゃうのかな。でしかも何だろう、あのプラチナバンドって私もちょっと詳しくわかんないんですけども、なそのプラチナバンドっていうそのなんか優秀な電波を使えず、でそのために室内にあの電波が届きにくいみたいな、でそれをどうにかして、まあ、今年度じゃないな、来年度か、ね、あと再来年分かんないけども頑張ってそのプラチナバンドを取得しようと頑張っているっていうところなんですけども、まあそのプラチナバンドを取得できたら少しはてか今よりも電波が届きやすくなると思うんですけども、まあそれでもね、あの基地局が立ってないところだったらそもそも電波ないわけだからそれ意味ないもんね。で私が住んでる地域は一応ねその au の電波を借りているエリアなんですけども、まあねそう考えるとね楽天さんもね早くあの全国に津々浦々基地局を作ってね、まあ、建ててね、で自前で電波をあの発信できるように、でさらにプラチナバンドで室内でも届きやすいようにっていう、そういう状態にしてほしいんだけどね、やっぱりドコモ、au、ソフトバンクもまあ5年10年ぐらいかかったよね。ね、だから楽天さんもまだね1年経ってませんもんね、あと9年。いやー回収できるのかな、投資した分回収できるのかな、すごく心配だな、うん、じゃあ今回はこれで終わりたいと思います。相変わらずグダグダですいませんでした。今回の動画が良かったら高評価、そしてチャンネル登録もお願いします。ということで今回は以上です。バイバイ。ゼロシム再来嬉しいです。